水の浮力でジャンプさせる実験の続きです。水の抵抗を小さくしていくと、突き詰めていくとこのような形になります。いわゆる流線形と呼ばれている形です。特徴は前の方が丸くなっています。後ろの方が尖っています。特にこの後ろ側が尖っているということが抵抗を小さくする最大の原因になります。ではこれを水に沈めてジャンプをさせてみます。どのぐらいの高さを飛ぶか見てみましょう。ではやってみましょう。水の中に物体を沈めてみます。その時に頭の方が少し水面から出てるぐらいがちょうどいいです。非常に高く飛びました。それではもう一度やってみましょう。この競技は日本機械学会で以前ドルフィンジャンプというコンテストをやっていました。水の中から浮力を利用してハイジャンプをさせるという競技です。大会記録は水面から測って高さ 1.6 メートルという大記録があります。皆さんもぜひチャレンジしてみてください。